彼氏の振りか。最初はそれ。あ、すごいのね、エルって。世の中じゃ何も分かってない。エルはバカみたいには。ちょっとワクワクしちゃう。今、ライトのうちに行こうとしてたところ。なんでよ、恋人同士でそんなのない毎日ラブコールするね。メールもたくさん。二人でご飯食べて、夜景見て、その後がいよいよ本番って感じで。ミサ、今日は帰るんだ。はい。この近くで撮影やってるから来ちゃった。ライトのお友達？でも見えてる名前と違う。やだ、誰かお尻触った。じゃあね、ライト、仕事終わったらね。やった、キラが返事くれた。私が真のキラであり、先日のさくらテレビで放映されたビデオの主はキラではありません。いいね。うん、そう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 、最高。キラにノートを持たせたリュウクは死神大王を騙して2冊目を手に入れたってこと。素敵な殺し方。その子に恋してなければ死神は死ななかったってこと。その通りだ。じゃああの時、そうか、死神殺すには人間に恋させて助けさせないとダメなんだ。あ、バレてた。でもこれでキラに教えてあげられる話がまたできたよ。お待たせしました。ああ、早く会いたいな。一体どんな人なのかな、キラって。あいつ最低、ミサのことほったらかして。あ、お仕事用の携帯に電話入った。これマツオからだよ。撮影終わったらすぐ四つ葉の東京本社に来てくれ。ミサミサです、よろしくお願いします。今夜は事務所の女の子たちみんなでおもてなしします。マツイさん頑張る。大丈夫です、 CM だけお願いしますね。ねえ、これ。じゃあケーキあげるからライトと二人きりにしてもらえない？やー！龍崎さん付きの。はい、とても。ライトが捕まえたいなら捕まってほしいと思います。ライトのためならそのくらいなんでもないよ。です。龍崎さん、ミサ、今まであなたのこと誤解してたかもしれない。変態とか言っちゃって、お友達ということでどうでしょう、龍崎さん。はい。そしてミサは友達を絶対裏切ります。でもやらせて、ミサ、ライトの役に立ちたい。役に立ってライトにもっと愛されたい。それにミサは一方的に押しかけてきているだけで。超好きって言われたのをいいことにやっちゃえってキスとかしたんだ。バカバカバカ。最高。ミサ、キラ肯定派だし、怖いどころかきっと何かお役に立てないか考えるよ。もうデメちゃん何やってんのよ。お金じゃ平和や愛は買えないのよ。お久しぶりでーす。そうね、ライトミサのこと愛しまくってるから声なんか聞いたらもっと心配しちゃうね。ねえ、大丈夫？ただの問題だ。問題。今の白人の演技っていうのに。あ、いいからやり直しです。はいはい、龍崎大監督。真面目にやっていただかないと蹴り入れますよ。それよりモッチーの方こそ心配しないでよ。キャラは体育会系の元気いっぱいマネージャーだからね。こちらこそよろしくお願いします。おお、ミサさんの顔にもバレたと書いてある。ここで汗いっぱい出して間を溜める。でも私は第二のキラじゃないし、キラと何の関係もないと分かったから今こうしているんです。言ってること全然分からない。死神さん、あなた本物だね。ミサのこと全部分かってる。言うことすべて信じるよ。うん、愛してるよ。死ぬほど。
ありがとう、死神さん。ミサには誰がキラなのか分かるはずだ。こいつは特に信用する。トイレ長くなっちゃってすみません。あっ、おっし、はあ、あ疲れたっと。おい、どうでした？それはよかった。携帯番号やメールアド教えたら、あの7人のうちの3人がもうプライベートな誘いをしてきたよ。なんだと？この誘いに乗っていって探っていけばいいのね。まさに計算通り。いや、作戦は中止だ。え？レントとしてだけ動くんだ。ミサのこと心配してくれてありがとう、ライト。でもミサ、いい方法思いついちゃった。絶対ライトの役に立てる。ミサちゃん、そろそろ食事に行かないか。第二のキラだから。マジで？相手がキラかもしれないならミサは自分から見せるよ。そうしなきゃ始まらない。樋口がキラです。すごいよ、ミサミサ。